寝る前にねちょっとだけね、そうそう食べる時間なあ、みんな起きてんねんな案外。テレビ局で多分あんのかな、人におんのかな。え、お前降りれるやんけ。あ、向こうの歌。え、お前降りれんのかよ。今びっくりしてんけどこれ初めて。エイトフォンちゃうわ。